商品の区内か。7番内葉帯人くん、これだ。豪華級の術、すごいね帯人。今日はちょっと調子悪かったけど。カカシくんは何をやってくれるのかな。じゃあ土頓の土並みを。仲間は絶対に助ける。カカシすっげーな。あ、母さん。父さんだ。じゃあな。おう、またな。なあばあちゃん、俺は父ちゃんにかな、母ちゃんにかな。そうだの。やべえやべえやべえ、今日だけは遅刻するわけにはいかねえんだ。入学式から遅刻か。この書類を出せば問題なく入学できるって。助かった。畑かかし、あいつを必ずぶっ倒して俺は火影になる。バカなやつ、またかかしに挑んで痛めつけられたんだって。俺だっていつかシャリンガンが開眼したらあいつになんて負けねえのに。なんかお父さんに不幸があったんですって。俺アカデミーでカカシと一緒だったんです。へえ、あの野郎、仲間が怪我したって、敵の中に取り残されたって。任務を優先。仲間は絶対に助ける。なあリン、最近カカシに会った？街でちょっと見かけるくらいかな。前に見かけた時には随分雰囲気が変わってたし。じゃあね帯人、また明日。おい、何かあったのか。心配事なら。お前に心配してもらうほど落ちぶれちゃいない。俺に構うな。あいつに追いつくにはもっと努力しねえとって思って。その息よ、頑張れ帯人。ああ、お前に頼みたいことがある。畑かかしは優秀な忍びだ。ルールを破り仲間を守ったため、自ら命を絶った父親の死が。卒業証書、内葉帯人。はい、卒業おめでとう。その組み分けってもう発表されたの？ええ、されたわよ。残念ながら一緒の班よ。嘘！遅いぞ帯人。やっと来たね。君が帯人か。ともかく4人で最初の演習をやるよ。はい。みんな合格だ。では明日から早速任務についてもらう。それをちゃんとこなせたらもっと重要な任務につけるよ。カカシ勝負だ。ああ、明日からの任務、どっちが多くこなせるか。いた？いない。こっちもいない。全部一人で解決するって張り切ってどっか行っちゃったけど。本当に俺に勝てるつもりでいるの？いやー、オピットチュアー。猫探しに落とし物探し。情けは人のためならず。今回は帯人の日々の行動が役に立ったんだね。おかげさま。どうやら彼らは我々が思ったよりはるかに優秀なようです。任務といっても C ランクだよ。危険が全くないと言ったら嘘だけど、かなり低い。よっしゃ、これで私たちも本格的に任務開始ね。俺のおかげで雑用から解放されたんだからな。はい、仲直りの握手。みんな同じチームなんだから、私が二人をつなぐわ。つまりそれを守るわけだね。依頼の里からも三人の護衛がつく。この任務で大活躍して、一気に火影になってやるぜ。木の葉の黄色い閃光を知らないのか。
波風湊、次期火影と噂される人だ。木の葉の黄色い閃光と木の葉の白い牙、どっちが強いのかな。知らないのか。知らん。あ、かかし囲まれている。しかも相当な数。彼らを連れてきたのはまずかったな。頼りになるのはどうやら後方から敵が迫っている。俺とオビトはここから戻って追っ手を撃退する。カカシとリンの二人は。なんだよ湊先生。ガドン豪華球の術。邪魔だ。おかげになる男だ。大丈夫かい？来たか。リン、先行しろ。走れ。逃げるのを優先しろ。森を抜ければ里は近い。ここまで来れば大丈夫だろう。ホビトは？先生がついてる。だが犠牲者はそれだけじゃ済まないがな。お前たちが任務の遂行にこだわってくれたおかげでこっちの任務もやりやすくなった。ドトン。ドリュー壁。ドトンの中から。カカシ、リン、なんで俺こんなとこに。説明は後。ミッションの中身を。仲間に裏切り者がいるかもしれないという情報があったからだ。頼む、必ずミッションを。お前まさかもう一人を見捨てたのか。俺は任務を優先させただけだ。これは想定外の出来事だ。カカシのせいじゃない。カカシ、お前優等生のくせに頭の回転が悪いな。何？任務は終わったんだ、オビト。止めても無駄のようだね。では俺は彼が落ちた場所、その下流をカカシ。ライトン、シドリ。引き上げる。オビト、やれ。オビト、見つけたのか。打点先行、超輪武功三式。湊先生、これで無事に任務は完了ですね。私の命を救ってくれて。任務が達成できていたなら自分の命より密書のことを口にしたと思う。湊先生ほどの忍びが護衛につけば俺たちがいかにも本物を運んでいるように見える。それが任務だ。それが俺の流儀だ。カカシは木の葉の白い牙と恐れられた天才忍者畑佐久間さんの息子でね。もちろんカカシも尊敬する素晴らしい人だった。カカシの父佐久間さんは重傷されてご自分で自分の命を絶たれたんだ。任務放棄はご法度だが彼は仲間の命を救うため任務を中断したんだ。それが元で心も体も悪くした佐久間さんは自ら。オビト、少しでもいい分かってあげてね。こいつは預からせてもらう。待て、二人でこのまま任務を続行する。お前今何言ってんのか自分で分かってんのか。切り捨てられるって言うのか。ルールや掟を破る奴はクズ呼ばわりされる。それ以上のクズだ。オビト、後ろだ。死ね。またまた遅刻だよお前は。いや、途中いろいろあって道に迷っちゃってさ。俺のシャリンガンが開眼したら黙ってねえぜ。お前のシャリンガンなんて役立つとは思えないし。勝負だカカシ。またてめえか猛獣顔。来んじゃねえ。私が二人をちゃんと行くよ二人とも。グリア